お疲れ様でございました。今もう本当にね、数分前にニコ生が終了したわけでございますけども、ちょっと感想をせっかくですのでお一人ずつ聞きたいなと思います。西川さんからお願いします。はい、いや直にあのメッセージが来るんで結構怖いですよね。うん、あコメント、うん、コメントがでももう2回目ですからね、慣れたんじゃないですか。うん、いやいや、なかなか慣れないですね。あ本当ですか。うん、いやでもすごいなんかもう皆さんね、西川さんさすが分かってるっていうコメントが嬉しいですね。もうでも私やっぱりお話ししてすごい音月さんってやっぱり思った通りだと、うん、と言いますと、どう言いますか。天然、ね、天然だなと。天然いい意味でね。いい意味で、いい意味で。本当ですか。うん、いや宝塚の方って、まあ、いろんな方いらっしゃるじゃないですか。いい意味でも悪い意味でも、うん、その中ですごい自然な方だな。あ確かに確かに、うん、そうです。確かに確かに、 確かにいい意味で、なんだろう、接しやすいと言いますか。本当ですか。はい、いい意味ですごい話しやすいといいか、うん、はい、ありまして、ありがとうございます。非常に楽しくやらせていただきました。うん、楽しかったです。すごく、はい、ありがとうございます。そして音月さんは初めてのニコ生でございましたけど、はい、そうですね、いかがでしたか。本当にリアルにでもこうコメント見ながらお話しできるってすごく素敵だなと思います。なんかやっぱり舞台に立っててお客様 の、 あのリアクションというか反応は見れるんですけれども、うん、感想をリアル聞くことはないので、うん、こうして直接、うん、あのやってることが返ってくるっていうのは、うん、すごいキャッチボールが新鮮だし、うん、あとやっぱり西川先生のこのパッションと、あと見たことのないこの温度差がどういうことですか。いやいやいや、見たことないですもん ね、 ね、そうです。でも絶対これから見て、本当に見た方がいいと思いますよ。見ていただいて、ね、だからこのニコ生の貸切公演に、うん、私もニコ生もうずっともう10年以上だよ、プレミアム会員。あれあれ、うん、当てて当てて、お願いしますよ。当たらないの。10年も当たらないですか。そうですよ。いや今回初ですもんね、この貸切公演っていうのは。そうかそうか、そうなんですよ。ですので、ね、当てたいなと思っておりますけど、そしてコメントだけじゃなくて今日は LINE 電話で直接、ね、うん、そのね、感想というかいただけたじゃないですか。うん、それは嬉しいでしょう ね、 ね、あの緊張感伝わってきますね。うんうん、ファンの方ってこういう気持ちでいつも見てくださるんだ。声のトーンが4つぐらい上がるんですね。本当4つぐらい上がってますよね。うん、でもそうだ、あのジュリエットのセリフも美しかったですね。ちょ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 、あれはちょっとおふざけですから、おふざけですから。でもすごいセリフとトーンが。ちょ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 、勘弁してください本当に。なんでですか。多分音月さんと一緒にやれるということでキーはいつも以上にやっぱ上がりましたよね。西川さん。上がりました。ちょっとこう、あのなんかふざけてやったつもりだったんだけど、今一つふざけられなかったっていうだけの話なんです。真面目な。ちょっとそういうコンセプトあったんですね。あったんです。なんだ、じゃあもっと突っ込んでよかった。突っ込んでよかったの。誰も突っ込んでくれないから、なんだ、どうしかなと思っちゃってたんで。でも音月さんのロミオかっこよかったですよね。やっぱりかっこよかった。そうですか。うん、いやなんかでもね、今日ね、あの見てあまりずっと練習してたものではなかったので、うん、ちゃんと言えるかなって緊張してたんですけど、大丈夫でした。髪は伸ばすんですか。あ、やめてからですか。うん、いや別に決まりはないんですけども、ずっと私ももうそれこそ17年ぐらいショートだったので、うんうん、ちょっとこう普通の自分の本来の性に戻る。ロングも似合いますけどね。うん、そうです。ショートはもう一ついいですけどね。本当ですか。うん、いやめちゃくちゃ質問するな。本編でも思ってたけど、ちょっとした感想ではない。ここはもうね、 1,2 分で終われるわけですよ。うん、めちゃくちゃ隙さえあれば、そうそう、私が話そうとする隙をねって見てこうブワッて質問するから。どういう運動とかしてるんですか。ごめんなさい、もう本当に時間がないので、ということでございまして、はい、次回の放送のこと言っておきます。次回は3月3日水曜日21時からでございます。次回のゲストは元宝塚歌劇団月組星組で男役として活躍、2012年月組でマーキューシオ役を演じましたアーティストの宮瑠璃花さんでございますので、こちらもお楽しみでございます。ということで、本日のスペシャルゲスト音月圭さん、そして西川彩子さん、ありがとうございました。ありがとうございました。